はい、続き、グランドゼロ。グランドゼロから行ってきます。なんか落ちてった。何？何が落ちてきた？何え何が突き上げてきた？えこれは何？ロケットパンチ？パンチ？え味方？味方ではないよな。あ、やつか。落ちちゃった。上がれ。へえ。ちょっと待ってね。よいしょ。戻ります。降りまーす。クラゲ多いな。鉄線まあ1個ぐらい。バックラーはいらない。
グレネード。鍵。火力上がってきたね、いいね。いいね。ウクレレ&ガソリン。何これ。ああ。あいつの固有やつね。クラゲの。よし。さて、まず落ちようかと。マニー。カメさんはもらおうか。ゴール発見。
はい。ウクレレウクレレ。いいですね。花火。花火増えていってんのかこれ。ダメージが伸びてんのかな。むずいね。アーマーもらっとくか。いっちゃうか。オッケー。どんだけクラゲいるんだよ。意外と火力あるよな。
背後取れなくても十分やっていける。お、こんなとこに。ぴょーんぴょーん。げっ。金手こでもらっとくか。あ、制限時間も。まあいいでしょう。いいね。
かったな。どこ？これじゃないよね。これか。背後取られてますよ、皆さん。よし。初手隠れ。初手隠れみの。強い敵ばっかになってきた。はははは、39。敵強くない？こっちも強いけどさ。敵の方が強くない？
おっと飛ばされた。変なとこに。いいね。下落ちるか。メガネはまあもらいましょう。全員背後取れてますよ。まだまだ。全員の背後取っていく。酔うね。酔うね。どこでジャンプするんだっけな。ほっ。ここか。ぴょーん。
風変わりなうなぎ。よし。はいはい。上に登ってみようか。エイリアンの頭。スキルのクールダウンを減らす。最強なのでは？はーい。めっちゃ一気に死んだな。けどお金はたまんなかったな。おらー、出てこいや。イエーイ。強い。俺たちは強い。あれ。オッケー、大災害を防いだぞ。未曾有の大災害というやつを防いだぞ。
鉄の笛。まあまあまあ。ウクレレ。なんちゅうとこにあんねん、あれ。ああ、こうなってたんか。であれば OK です。ジャンプ。あ、危ねえ。お前どんだけジャンプ好きなんだよ。いやー。うわ、飛べない。こういうことがしたくてと思ったけど、こういうこともできないのか。グレネード。カメ。あれ、敵ってどこに出てたっけ？見たような、見てないような。ゴーアの方。どこにあったあったあった。いたいた。俺たちの敵はあそこか。さて敵は誰でしょうな。敵の背面を取った。こういうこと。
よし。はい、終わります。